も絡まってるディープな焦燥顔真っ赤に晴らして泣いて救いはないと話してみな兄弟一体どんなことがあったどこのドイツにやられたんだ君は見ている白く濁る熱を泳ぐ人を模した卑劣な広く秘匿された善を歌う肉塊ですら生まれながらにしてそれは悪でないというなら優しいかいつも聞きやしないでしょ競技は狂気で満ちたんだ救いようがないなあ任せてくれボス今度は俺らの番だどこのドイツにやられたんだ神は見ている卑劣自殺いても見えずあぐらかいた愚鈍者生まれながらにしてそれは悪でないというなら MMD KGG アレンケティよ優しい救済した